しいけど。そうね、私も断ったし。まあ名前も国籍も変えて全く別人になっちまうシステムだから仕方ないけど、実は俺あいつもおめえみたいに断って味方になってくれるかもって思ってるんだ。あいつかなりドジだけど結構頭切れるしな。でも大丈夫？その子、私と違って勝手に無茶しそうだし。大丈夫だよ。今んとこそばにジョディ先生や赤井さんがついてるし。その赤いって人、一度会ってみたいわね。え、なんで？中身はどうあれ、あなたの